近所の書店に行ったら、自転車がたくさんで、敷地の入り口から溢れるほどで、他に止められないので、一番外側の自転車の隣に止めた。そこは、書店の看板と旗が立ててある場所だし、何時も誰か止めてるので、何も問題ないと思ってた。10分ほどで店を出ると、無断駐車、30分後に撤去します売市の監視員という張り紙をされていた。書店の看板の前で中から並んでる自転車の隣に止めてるのに、撤去されるのは納得いかないし、知らずに撤去される人が出ても気の毒だし、書店の人を呼んで、私、こんな紙が貼られていました。ここは、敷地外で駐輪はダメってことなんですか？店、はい、この側溝が、敷地と道との階となっていて、そこは道となります。私、駐輪できると思って撤去される人が出たら気の毒なので、何か注意書きをするなどの工夫をしてほしい。というと斜め上の返答が、店、お客様、お客様は、敷地からはみ出た場所に止めてますと店員に仰せいましたか？やはり敷地外に止めるのでしたら、一言声をかけていただかなくては。私は、敷地から出てる場所と知らなかったから止めたし、今確認して知ったばかりなのに、どうやってそんなことを言えますか？店、お客様、あちらの看板をご覧になってよく読んでください。駐車場でのトラブルは、一切お店は関係ないと書いていますよ。私は、誰ともトラブルを起こしていません。トラブルがあるとしたら今あなたとです。そのトラブルが起こらないように、駐車場と道との階がわかるようにしてほしいと言ってるだけです。第一、店の外で止めるなら、一言断れって言うなら、自転車止めて、ダメなところに、なんで看板置いてるんですか？店、わかりました。道との境の件は、お客様が勘違いされないように、ゆっくりと検討して対処いたします。と看板を敷地内に引きずり込みながら、丁寧な口調で怒鳴り返された。ムカついて、そのまま家に帰り、この話を夫にすると、確かに、駐車場でのトラブルは、店に関係ないもんお前が悪いと言われ、今対立中。夫も店員もどっちも、神経わからんが、夫は、私の神経がわからんと言ってる。ムカつく。宝くじが当たった。夫と実母にのみ話した。はずなのに、とめが、義実家のリフォーム話を持ってきた。離婚した。2年前のお話です。宝くじが当たりました。それもかなりの高額。我が家は、なんと、双子が2組の4人兄弟で、私も正社員として働き、実母に子供の面倒を見てもらって、ようやく、生計を立てることができていました。しかし、実母は、どんどん年を取り、子供の教育費は、これからどんどんかさむ。子供の面倒を見るために、私は、パートで働こうかとも思いましたが、これからの子供の教育費のことを考えると、かなりの不安があります。そんな時に降って湧いたような幸運。家を建て、私はパートとして働き、それでも、子供たちに十分な教育をしてあげられると本当に喜びました。ハウスメーカーを回り、そろそろ注文をしようかとしている時に、宝くじのことなど話していない嫁がやってきました。嫁子ちゃん、すごいじゃない。本当にありがとう。は、この嫁、私が二組目の双子を出産した時、門のすごいため息とともに、本当に、あなたの家系って畜生バラなのね。と言った女なのです。実は、私の兄と姉は二卵性のソーセージ。私が、最初の双子を妊娠した時も、それらしいことは言われたのですが、ここまで、はっきりと畜生バラと言われたのは本当にショックでした。その止めが、ありがとう。何のことがわからず、とりあえず止めを返した後に旦那に聞いてみると、当選金の一部を使って、
義実家のリフォームをしてあげようと、寝言は寝てから言えと旦那に言っても、でも嫁こんちの実家もこの金でリフォームするじゃんと抜かしやがる。ほう、長年の雨漏りを直し洋式トイレにするだけの実母の家のリフォームと、太陽光発電機設置、オール電化、床暖房にするという止めの妄想リフォームを同じに考えるか。20年前に父が亡くなってから兄弟3人を必死に育ててきた実母と、来年公務員を定年退職してがっぽり退職金をもらう嘘がついてる止めを同じに考えるか。双子二組の世話を体が弱いながらも一生懸命手伝ってくれる実母と、畜生バラのこと嫌ってる止めを同じに考えるか。上記のことを一生懸命説明したけど、いいじゃん、金はあるんだしと、子供の教育にどれだけお金がかかると思ってるんだと言っても、大丈夫だってこんだけあるんだしと、ものすごい音を立てて愛情が崩れていくのが分かりました。お金が入ったせいで旦那との仲が悪くなるなんて本当に悲しかったし、情けなくもあったけど、でもどうしようもなかった。もうダメだなと思って離婚を口にすると、慰謝料よこせだと、親権とか子供のことも何も言わずに、ただ止めと一緒になって慰謝料よこせだと、直接話すのは無理だと思ったから弁護士に入ってもらおうとしたんだけど、そんな簡単に弁護士の当てがあるわけじゃないし、弁護士会の相談窓口に行ったりしてたら、なんとギフさんとギシさんが弁護士を紹介してくれました。ギフさんとギシさん2人して頭下げてくれて、今回こんなことになったのは自分たちの責任、リフォームを計画してたのも自分の退職金からだと思っていた。嫁子ちゃんが当てた宝くじでと聞いた時は本当に驚いた。必死で止めたけど、どうに求めることができなかった。と、弁護士さんが入ってくれても離婚には1年かかりました。こんな金に汚い女だったなんて、子供たちから父親を奪うのか。いろんなことを言われました。義父さんと義子さんが盾になってはくれたけど、その斜め上を行く夫と止めでした。そして離婚してから1年が経ち、この頃ようやく自分の気持ちも落ち着いてきたから、皆様に聞いてもらおうかなと思って書いてみました。ほんといろんなことがあったけど、お金って人を変えますね。私も変わったかもしれないけど、宝くじなんて当たらなければよかったのかなと思うこともあります。